はい、おはようございます。高田の馬場健生、帝です。おはようございます。おはようございます。はい、皆さんお待ちかね、ブレカズリベンジの時間です。というわけで、さあ、ここで問題です。1回戦、ショーの同キャラとティアの同キャラどっち見たいですか？どっちもいいよね。じゃあビブーニカ手前で、ユンユンエンテ奥で、じゃあシンゴさん、はい、シンゴさん、もうボブさんで、これね、ボブさんでいいんじゃないのこれ。あ、ボブさん今サクゲームいっちゃった。サクゲームやってるのか。サクゲームが、ね、無事初期版に戻っちゃって、あ、そして赤い方がウニカ、黒い方が、ビブンさん。もう始めちゃってんの？始まっちゃってます。じゃあ始めます。だからさ、君らね、もうちょっとね、人の話をね。あ、このゲーム、左半分見るとショートティアばっかなんだけど、とりあえず。あ、これですね、なんかこいつ空中で出る半月弾、竜巻コマンドのやつが出るんで、まあジャンプ攻撃からチューチューと。崩しはかなり強い。ダッシュがくっそ速いんでね、ダッシュ攻撃からの横押しと上からのこの中段と、そして昇竜も波動拳も揃ってると、こいつ割と隙はないキャラかなと俺は思ってますけど、ダッシュしゃがみコパンをやってるだけでつむキャラが何人かいるっていう、ね、っていう話、まあ、だからこのゲーム最大の特徴はやっぱり暗いキャンセルだと思うんですけど、なんかのけぞりの後半はなんかキャンセルができる、のけぞり、要は暗い判定の残り、後半部分は超必殺技でキャンセルできる、っていう。だからまあ弱とかの刻みをゆっくり刻むと、必殺技で切り返される可能性があるということで、連動型食らってる最中も結構諦めないでなんか放してればワンチャンがあるかもしれないんですが、ここでビブンさん安定の勝利ですね。あれ、次はじゃあ0回戦があるから、適当ボム行きますか。適当さんとボムさんですね。さあ、今日は福岡から遠征してきたボムさんと、さあ、ミスターストリートファイターカーニバル的なところがある適当さんですね。まあ当然のことながらイベントモードなんてないんですよ、このゲーム。ボムさんはなんか最近仕事が忙しかったんですが、ちょっと落ち着いたらしくってね。あ、さあ、奥側がエンテ勝利。おい、俺の次の相手エンテさんの紹介はきついな。はい、というわけで、奥側、春道と黒子、お願いします。さあ、1P 側を待たせてもらって、 2P 側がボムさんのマカール。このキャラは辛いですね。正直このゲームチェーンコンボみたいに弱強というのがつながりやすいんですが、マハールは目押しがなぜかやたら難しいと。それもあって、まあ、ボムさんの繊細なプレーが気になるところですが、突進技、そうですね、このゲーム突進技結構ガードさせて隙がないのが多いんで、必殺技触ればほぼ感覚かかないっていう。あ、うまい。あれ、上昇中が完全無敵っぽくてほぼ発生保障の長期なんですが、それをうまく飛び越えるような形できましたね。体力は、いやいや、まあ、1P 適当さんが有利だが、このゲームのもう一つの特徴で攻撃が当たってない時間が長ければ長いほど攻撃力が上がるということで、今相当時間が経ったので普通の通常技だけでも結構減っちゃいましたね。おっと、ソルスパイが刺さるも、うわ、侍の研究ゲージが見えない感じですよね。あ、確かにそういうのに近いですね。あ、飛び道具は抜けるが、あー、間に合わないですね。あ、これはさすがにゲージがあれば分断に、ああいう昇竜烈波とか突進系の長期の方は、まあ、飛び道具をよく抜けたりするんで、ゲージがあると、お、これは、あー、何でも判定で拾おうとしたんですが、ちょっと失敗しましたね。ただまだ生きてる、ゲージも1本あるので、ここでカタブーラ、ゲージは全部入ってしまったが、なんとか1-1に取り返す、まあ、3本までしかたまんないっていうのと、結構ゲージたまりやすいゲームなんで、まあ、モリモリ使っちゃっても問題はない。攻めてればね、そうですね、攻めてればかなり、で、この腹、このゲーム結構同時押しボタンが多いんですよね。なんかやたらとキック2つとかパンチ2つ、まあ、ジャッキック強パンチ同時押しとかで結構特殊技が多くって、まあ、中断なものとか進むものとかがあるんで、そういうのを駆使した連携を組んでいくのも結構、まあ、楽しいゲームかなと。おっと、飛びが通って、
ザン。おーっと、これバグらせつつもボムさんが勝利。僕は、黒子で、手前がボム。そっちですかね。じゃあ奥で尻毛と仮面、手前でそれがしとマハフライ先生で。さあ、マハフライ先生確か以前にも、まあ、出てくれて優勝経験も確かあったと思うんですが、そういえば有識者いましたね。そうですね、本当の有識者いましたね。そういえばマハフライ先生今日この日のために来たと。マハフライ先生は名前の通り、マハール。ソレスさんはサイゾーですね、まあ、結構忍者キャラとか好きな方なんで半蔵とかも使ってたしね。いやただの強キャラ使いですサイゾー今回珍しく少ないんですよね。大体このゲームショー、ティア、サイゾーとかよく言われてますが、今回サイゾーがちょっと少なめ。今日は唯一のピエールのシリケ先生はあっちにやっちゃいましたね。あ、じゃあ俺ピエールで出るわじゃあ俺ピエールでいいよ。まあ大して変わんないです。コントロで出るよって。あ、この突進技実はちょっと無敵があるんですよね。あれ割り込みに結構使えて、でスパキャンすれば、まあ、ガードされても一応隙はほぼないと。あ、コンボはちょっとミスったところに割り込んできましたね。さあ、ただキャラ的にはやはりサイドの方が有利とは思われますが、そこはやり込みとキャラ愛で赤倉井先生がカバーをどうしていくかと。投げましたね。さあ、置き攻めは、あ、そうです、このゲーム今赤倉井先生の方受け身取りましたね。一応ボタン3つ押すと受け身が取れるんで、まあちょっとは置き攻め回避できるかなぐらいですけど。お、腹を使ってうまく対空してきますね。何気に知られてない受け身。受け身はあんまり、そうですね、ボタン3つっていうのがまたね、 KOF とかだとボタン2つなんですけど。あ、ピエールが奥でお亡くなりになってしまいました。ピエールが亡くなりましたね。仮面先生勝利。お、じゃあモサリと秀樹奥で。おっと、ここでまたしても刺さる長飛。置き攻めは投げ返して、まだワンチャンが、残念ながらまだゲージがあったということで、マハクライ先生が勝利と。じゃあ今ここがやってんのか。あ、そっち行きます。神門神郎と周平。さあ、これは神門神郎と書いて大門五郎と読むみたいな感じのやつですね。久しぶりに見ましたね、ちょっと。さあ、東神祭、KOF14 部門、石川県金沢代表の男ですね。マッチョダメなの？え？そういう振りじゃないの？金沢代表ですよ、ね。金沢代表です。金沢代表。今日はわざわざ金沢から来てくださったということでね。本当かなよ。まあ、KOF14 ではかなりの強豪ということで。埼玉県3位でしたっけ？埼玉県3位でしたね、さっき見たときは。さあ、それに対するは、まあ、周平さん。あれ、埼玉県1位が一武さんで、2位が学さんですね。2位が学さん。学さんってちなみにあの違う方の学さんですから、いつも来る学さんで。そうですね、ワーヒー2やる方じゃない方です。ワーヒー2やらない方。やらない方の学さんですね。さあ、ワンピー側がカムロン、カムロン。さあ、ツーピー側のサーバルちゃんを使うのは周平さんなんですよね。ああ、ただちょっとこのフレンズはね、木登り得意かもしれないけど、それは格ゲーにはあまり関係がないので、さすがに辛いかな。ライラもちょっと目押しが難しいキャラの上に、なんかバイソンみたいな突進技がメインなんですけど、まあ、バイソンほど強くはないので、それが、あ、受けてもダメと、冷たい。ただ、ね、無敵のサマーがあるんですけど、まあ下上と、まあ、下ため上と。そうですね、ためキャラっていうのもあって、このゲームやっぱ横押しダッシュとかで押していくのが強いんで、あんまりためキャラはちょっと活躍しづらいかなと。おっと、これ中段っぽいの刺してきて、カピットゲイルと。いやー、通常技の一つ。あ、よく見てる、きっちり割ってきましたが、まだ体力差はちょっと大きい。上級は見せられないが、まだゲージが2本あっても。あ、中段なんです、あれ。お、これはうまいですね。何でも判定的なので拾っていって、さあ、ワンチャン。あー、なかった。さて、神門神郎が勝利。
じゃあ炎帝進行マジで。じゃあ俺ピエールにしますわ。ピエールにします。じゃあカミモンカミロさんマイク持ちます。はい、じゃあたまには。あやってたゲーム全然わかんないんですけどね。あれやってなかったっけ。ティア使って聖剣楽しいっつって NC 振り回してるだけで、なんか詳しく知らないです。あの主人公が最強ってことは知ってますけど。というわけでその最強の主人公を使うのはエンテイとで、シンゴ、シンゴのピエール、ピエールでしたっけ。俺もうキャラで勝ってみたいなのありますよね。キャラで勝ってるとこある。そういえば今日はあれですね、あのピエール使うあのソマリアさんがいないという。ああなるほど、うん、マハウフライ先生が来てるのにソマリアさん来てない。でもなんかリーチが長いとリープでそれなりに戦ってるように見えますけど、弾が弱すぎるっていうのは今分かります。あ中段刺さって、見えんか。いや30代にはきついですねこれ。ダメですね。なんか目が回復するだけだったら、うん、減らねえなあれ。サンダークラザー、いやーここ主人公浮いてると超強いな。まあバッタ強いゲームですからねこれ。わりかし割れない、かわいそう。あさあ奥は、ライラが勝利。右側は対空通って減らなさすぎるでしょこれ。あれゲジポンの割には全然減らないっていうね。サンダークラザー安定の削りが、あ勇気を出してない。ザンクそしてエンテン、ご安心だ。じゃあ、ビブオクトリコ手前、ボンボム奥でお願いします。あビブンさんだ。ビブンさんです。一ビブンファンとしては今回もビブンさん頑張っていってほしいんですけどね。で、ツーピー側がフランス代表、まあ、北東リコと。フランスこのゲームすげえやってるらしいって聞いてるけど、ドリキャス版出てるの。ブレイカー去年ブレイカーズイベントドリキャス版出てるの。やる気ありすぎるでしょ。あのマハフライ先生が不況のために配ってますからね。いいな、うん。マハフライ先生数十分かかってますからね。あーうまい。さあここでおおすげえ物が。あ無印ブレイカーズ無印。あリベンジじゃないんだ。あそうだマハフライ先生はいマイクだよ。あーどうもどうも。はい先生何本買ったの。はい何本買った。8本か9本かそんぐらい買いました。だって、送料が変わんねえならお得じゃない。あ、まあそうですね。お得じゃない、うん、まあそんな感じで、けどね、ちょっと人に配ったりとかなんかして、うん、結構減ってますね。順当に減ってると。さ画面の方見ると、微分さんが押してると。はい、さあ、そんな…あ、すごいなぁ。高速どうなってんだろう。あ、握らない。これは、弱と、なっている。その次が、こっちにしますか。サイゾーとティアの方にしますか。小動車奥にしますか。じゃあ、ババと仮面奥で、手前側、黒子と石黒、お願いします。はい、じゃあ実況の方、まさか味方の方でね、マイクを握るとは思いませんでした。さあ、
試合がどれ？ボム先生勝ち。今ここ一番下ですかね、左側の。はい。さあ。さあ。サイゾー対ティアということで、なんか朝知識だとこのサイゾーティアショーの三強っていう話は、大体まあその三強と思ってくれて構わないと思います。なんかそこにキャラさというか相性みたいなのあるんですか？三強の中でのキャラさですか？はいはいはい。そうなってくると、まあ勝利というか、ゲージを使わない無敵技のリスクという点でサイゾーが一歩したというふうに見られてますね。あ、なるほど。やっぱりあの髪が、ガードされたらもうめちゃくちゃカッパンというか、はいはいはい、もう空中にもいないで地上で隙を晒すんでコンボの的という感じなんで。あ、なるほど、そういうことですね。ただサイゾーはあの長いリーチとかそういう尖ったものがありますんで、 そうです、ね、それを生かすと、全然食えちゃうんですよね。なんか球の打ち合いも絶対勝ってるイメージあるね。そうですね、やっぱり区内ですね、区内が 2発判定あるんで、あれがね、いやらしいですよね。まあ余談ですけれど、マハールの前提ってあの特殊上の飛び道具をね、透かせるぐらい背低いんですけれど、区内当たっちゃうんですよ。くぐるという戦法が使えないんでね、結構辛いんです。無敵はないんですよ、コロコロに。コロコロは判定が低いだけです。なるほどなるほど。試合の方は1対1。さあ、この猛攻、この猛攻 はさあ、息の宿だ。これで勝ったかな。ああ、自分試合ですね。はい、じゃあ、エッセイ出しました。マイクを変わります。はい、じゃあ、慎吾さん。はい、慎吾さん。いや、俺の。ああ、そっか。あ、負けた。あれ、あ、仮面さんが、仮面さんが馬場くんに負けた。じゃあ、秀樹なる奥で、マフーライ先生と時の扉手前で。お、これは最近、そうですね、扉さんちょっと今年は落ち着いて、いろいろ大会出られるということで。そうです。時の、あ、そうですね、そうですね、どちらか好きな方に。あの、時の扉さんの世界戦はじゃんけんという文化がないので、お好きな方にお座りください。ちなみにこれ気にしたことないですけど、 1P、2P で差って何かあるんですか？今のところ見つかってない。まあ、じゃああまり気にすることはないでしょうということで。さあ、扉さんはさあ、今大会では唯一かな、アルシオン3世、まあ、ダルシムみたいなキャラですね。まあ、本人ネームエントリーのところはあれですかね。あ、ダルシム、あ、書いてました、ダルシムって。まあ実際02とかでもダルシム使ってますし、結構のらりくらりとしたテクニカルなキャラを好むんで、まあラッシュが強いゲームにおいては珍しい、まあ、牽制キャラ、まあ、マハールもかなり珍しい。ちょっと黒組み合わせどうなるかっていうのは難しそうなところですが。お、うまい。そう、あの膝かなり判定強いっぽいんですよね。先ほどボムさんもあれにやや悶絶してた感が。さあ、のらりくらりとやはり遠目に立ち回りたいアルシオン。ただまあやっぱ通常技なんで削り能力もちょっとアルシオンは低いんですよ。あ、これはうまい。手前落ちの腹から2回転の調教を決めてきますね。さあ F 式の中段を決めて、さあここまで体力をリードしてしまえば、あとはそうですね、アルシオンはちょっと攻めるキャラとは言い難いので逆転は、あー、惜しい。さあ、ファラオランプが使ったところにきっちり角換を決めている駒隠先生。長飛の角換とか結構やってないと分かんないと思うんですが、やはりその辺はやり込みを見せていきますね。さあ、今度は逆に最初にリードを奪ったのは時の扉さんと。扉さんもリードを奪ってしまえば、あとはアルシオンで守って。さあ、あの強パンチですね、今の遠距離強パンチかなり判定が強く発生も早いので中間距離の牽制ではかなり役に立ちますが、追い詰められてしまったときに、そうですね、テレポートみたいなのないし、ダッシュみたいなのは、まあダッシュはあるんですけど入れ替えづらいので難しいんですが、ここはゲージを使って切り返していきますね。さあ、のらりくらりと攻めつつもまだ前に出ると。あ、これはうまい。毒斬りに合わせて、そう、調教を決めてきましたが、体力も気がつけばほぼ5分ぐらい。奥はナルくんが勝利と。あー、空投げを決めて、
た一本取り返すと。さあお互いかなり職人キャラを使っているのでなかなか見応えがありますね。開幕から2回転を決めて負けじと決め返すがちょっとダメージ差はでかいですね。さすがに投げの長期に比べれば。じゃあ奥神門神郎とある石お願いします。あ、出番だよ。さあリードはややまあ博来先生だがゲージがお互いほぼ、まあ、1本ちょーっとこれ長期が刺さってしまう。体力も若干リードは時の扉さんだがさあまだ時間もあるし、さあ強い長期を放していくがこれはちょっと守りに入ってますね。さあ勝ったのは時の扉さんと、いやーなかなか見応えのある試合でしたねこれは。さあじゃあ次エンテイさんと微分さんですかね。さあこれは現ストリートファイターカーニバルチャンピオンと、前回ストリートファイターカーニバルチャンピオン、キャラは正体ティアですね。ちなみに先ほどエンテイさんなんと後間ずっとコンドルを使っていて、お今日はコンドルかなと思わせておいてからのショーですね。さすが僕はねそういう立ち回り嫌いじゃないですよ僕もよくやりますけどねそういうの。さあ先ほども三強と紹介されていたこの2人、まあ、結構ねこの2人他のゲームでもいろいろ対戦してるんでゲームのテクニックだけじゃなくお互いがどこで飛び道具を出すか飛ぶかといったねその辺のまあ感覚みたいなものも割と熟知されてるんじゃないかと思いますが、さあ大幅にリードしてるのは遠征側だったらティアも崩し能力は高いぞ。中段は刺さるが長期まではいかず、ただ体力はほぼ5分ぐらい。お反応がいい微分さん、さすが孤高のストリートファイター。体力もほぼボムだが長飛を決めてまずはビビンさんが取り返す。ここ一発の当て感は強い。あ奥は神門神郎さん勝ってますね。ビビンさんはね結構自分のことをね卑下しがちなんですけど彼の当て感はなかなかいやらしいものでね、ほんとねナコルルとか使っててお前そのアンドムズで当てんのかよみたいなね。ティアなんかは長飛が強いこともあって勝利もあるので画面を割と見ている微分さんはかなり強いですね。やはりこういうところではさあ押してく押してく、やはり現ジャンプは強いのか。ああこれは多分波動拳漏れちゃったんだでしょうけど、いやー裏に出ちゃいましたね今、もったいない。いろいろあったがただ置き攻めはとこれは中段の方ですね。これはあれですね、与作さんがよく得意とする確定という話ですね。さあ勝ったのはリムさんのティア。ここから一台進行ですか。で次がボムさんと石黒さんかな。はいボムさん試合だよ。石黒さんはあ後ろ後ろ。さあ石黒さんはなんか一説によると何でしたっけ、マーブル VS カプコン1を布教しようとしているという噂をちょっと僕が小耳に挟んだような記憶があるのですが。さあアメコミ系のゲームからやってきたぞ石黒さんと。さあそんなマブカップといえばジャスティン・ウォン、そしてその名を継ぐジャスティン・ボムと。しかしこのブロックティア多いな。さあ腹をすかして投げていくと。そうですねこのゲーム結構ね着地には隙があるんですけど、ああいう特殊技からだと割と駒投げとか通常投げには行きやすい感じですね。気がつけばティアの体力もほぼなくなってしまっているが、まだ時間はたっぷりある、ゲージもある、崩し能力も高いティア。さあここで透かしが入ってバーニングリボルバー、置き攻めは裏に回るも当たると。ひどいなこの商品な、ねえ本当にもう、まあ、ゲージはね本当にまあ商品以外に基本的に使い道がないんでこのゲームね、ガーキャンとかないんでそういう、まあ、あったらあっただけ使っちゃっていいでしょうと。さあ今度は逆にティア側石黒さんが攻める。あっという間にマハルの体力はなくなってしまったが、ティア側はゲージも3本、マハル側は1本しかない。さあこれをどこで使うかだが、置き攻めは暴れたところきっちりガード。
そうですね、無敵の昇竜持ちだとさすがに置き去りもちょっと行きたいですが、上りからの空中ソルスパイクで一本取り返すと。お互いゲージもある。おっとこれはガルちゃったが、あっと逆に技が出る。これ先ほどエンテイさんの時も見ましたね。ちょっと待たないとあれは入らずのそうですね。隙のない突進技をガードさせ、飛び道具の牽制を奪らまくティア。これはさすがに、おっと昇竜がルのところに一気に痛い押し置き。しばらく攻撃当たってなかったからかダメージが相当なことになりましたね。あ、やってないと言いつつも出してしまう。これでほぼ体力は5分。中段に対して置き攻めは長期で拒否。置き攻めも長期。いやーこれはズーズーしい攻めでボムさんが勝利と。ちなみにボムさん次もティアね、頑張ってね。では右行って、さあ扉さんと、ババラムネさんですね。さあババさんはもう強いキャラ、強い行動には定評がある、まあ、アイスエイジみたいなもんですね。対する、いや扉さんでよかったの、あれ扉さん、はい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 、はい、じゃあ馬場さんどっちか好きな方ということで、あ、じゃあワンピースと馬場さん、さあ馬場さんは、今回はショーを選択。先ほどちょっと仮面さんを破って上がってきてるということでかなり油断がならないですね。対する時の扉さんも、まあ、今回、まあ、唯一と言っていいともあれですけど、まあ、ガチ勢で遠征してきてくださった破壊雷先生を倒して上がってきてますね、まあ、お互いなんかカラーが合わせたよかのように緑。飛び道具を放ってはそれを縦にして突っ込んでいくショート、それをうまくのらりくらりとさばきたいアルシオン3世。いやー横押しようが早い。連続技、そうですね、このゲーム弱強まで入っちゃったりとかね、弱の刻みがかなり簡単な部類なんで、生姜はもうノリノリで押していく、まあ、アルシアンは逆に小技がねちょっと効かないんで、そういうキャラじゃないんですが、うまいですね、あれしゃがみ C から残裂剣、まあ、前後の前のコマンドをきっちり入れてきます。あれがかなり減るんですよね、なんか知らないですけど。お、対空がうまい、通常技対空。残影剣決めて、まあ、今度は中段からトリッキーな攻めにちょっと馬場さん側が対応できてないか。さあここは消費が置き攻める拒否。さすがに体力がここまで差がつくと、いやだから置き攻めのチャンスが画面端だぞ。ここは逃したくないがジャンプジャックで拒否る。お、これは中段が取って投げて、これは置き攻めは、あーおっと、なんと、いやー馬場さんやり込み見せた。やり込んでないと思うけど。さあベスト4最後を決めるのは、なるくんと神門神郎さんですね。これもなんていうかミカド的には古豪対決というか、まあそうですね、古くからの常連さんたちも対決になってます。さあベスト4最後への切符をかけて、ワンピーガーなるツーピーガーが、神門神郎と。ちなみに神門神郎さんは、なんだっけ、わらび餅が好物なので差し入れてあげるとすごい喜びます。さあ幾度となく見てきたティアに対して、ライラはまあさっき簡単に説明しましたけど、なんか弱いバイソンとブランカを合わせたような感じなんですよね。ちょっと、まあ、じっくりと行きたいんですが、ティア側がそれを許すか許さないか。お、前に出てきましたね。ここで勝利まで決めて、一瞬の隙から逆転して、今度は逆に下がるとバーニングリボルバーガードして、特に何もなし、なんかあんのかな。一応突進技が確定するんだなぐらい。なんだかんだで結構ギリギリの勝負だったが、まずは制していくのは、神門神郎。お互いしゃがんでスタート。こういうゲームだったっけ。あんまりね、ま、おっとこれ相手のイリュージョンホーミングする感じなんですけど、後ろにいたまでちょっと後ろにはさすがにいかなかったですね。さあなんだかんだで体力ほぼ5分だが、ややティア側が有利。あーっとなんか出ちゃったところにきっちり痛い押し置き。いやー残念ながら無敵もなく、
いや、神門神郎さんがストレートで勝利と。さあ、もう準決勝ですかね。微分さんとボムさん、あ、このままでいい、このままでいい、色、色いいの、あ、ダメ、ダメ、あ、なるほど、なるほど。神門神郎さんが僕の色を使わないでと微分さんにクレームが入ったために、今ちょっとね、電源切り直しですね。ちなみになんか昔ね、そう、大会でもキャラ間違えましたって言われて何があって思ったらカラーだけ間違えた人が結構いたんで、色はまあ重要みたいなね。そうですね、微分さんはさっきから黒ですね、ずーっと黒ギャル大好きみたいな。こう、あ、これが先ほどマサトライスで言うと飛び道具を全点で壊すやつですね。残念ながら才蔵のクナイはかわせないということでしたが、ティアのラピッドゲイルはダッシュでかわしていくと。さあ、となると部活に飛び道具がちょっと打てないかなという空気になったところで、中間距離はちょっと怖いですね、そうなると。しかし横押しが強い。いやー、頑張って追っ払ってますが、体力的にはややティア有利。そうですね、牽制に使える技がちょっとティアの方がまだ有利かなというところで、あ、ついに通ってしまった。よく通るこの長飛、体力も、あー、これはちょっとマハール側がもう死んでしまうかもしれない。体力何を食らっても死ぬけれど、甘えた波動をきっちり押し置きですね。隣でとてもチキンさんが嬉しそうですね。ビブさんがノーラインには勝てねえとか、なんか泣き言を言い出しましたけど、大丈夫かな。あー、なんか君結構余裕があるね、ビブさんね。お、体力はほぼ全開だったところだが、長兵一発食らって、まあしかしこの体力差、ちょっとティア側は慎重になりたいが、まあギオルと負けるのは格ゲーの常。だんだんと体力が追いつかれて、さあどうなるかな。ゲージが2本あるぞ、マハル側も。おっと、ここはきっちりゲージを使わないで倒していきましたね。ゲージ3本のティア、2本半ぐらいのマカール、お互い長期があるので怖いぞ。マカールは話が怖いし、ティアはコンボが楽。おっと、置き攻めを長期で。さあ、これはさすがにまずいんじゃないか。さあ、まだゲージはあるぞ。おっとおっと、これは波動拳が勝利拳に化けてしまったか。置き攻めでまたしてももう1回くらいやってくるでしょ、どうせ。あーっと、さあ、牽制の立ち強パンチに下段を刺して、モムスさんが決勝進出と。さすが福岡から帰ってきたとこは違う。神門神郎とババラムネ、これ何気にやや指定対決的なね。ね、ババさんはよくね、神門神郎さんに、すいません、このゲーム強いキャラ誰ですかって聞いては、強いコードは何ですかよく聞いていた光景が昔は見られましたが、さあその師匠を超えることができるかな。ちなみに師匠の神門神郎さんもこのゲーム賞かなって言ってたんですけど、僕賞使えないとかわけわかんないこと昔でティアになってますね。まあちょっとやり込みが時間足んなかったかなと。今日久しぶりに来たんで、そんなこと言ってもなんかノリノリで攻めてますね。ガードされて勝利を放して、ここまで体力差が広がってしまえば、ショー側もゲージは1本しかないし、ちょっと強気で攻めるかみたいな。あー、飛びが通ってしまって、まだ死んでないぞ。さあ、置き攻めはなく、あとを重ねて動いたところに強パンク。いや、さすが東進祭は打点に出ていない。さあ、今度は逆に押してるけど、ちょっと入れ込み気味の消費が。いやー、お互いゲージをふんだんに使っていく体勢になってきましたね、これは。あー、真上からどっちかわからないところ、すごいところを今買ってきましたね。中段取って踏んでから判定強いなあれ。おい、早出しのジャンディが刺さると。これは相当気持ちよくなってますね、お互い。どっちがノリノリでいくかなみたいな、そのペースをうまく冷たく返せると一転していけるんですが、相当今バッタしてますね。ジャンプ D、ジャンプ D、 なんか引っかかったら真空波動まで行くぞこらみたいな。
立ち回りがかなり強気。おっとこれは上を取ってしまうが長期だったのでね、さすがに引っかかっちゃったな。さあ体力ほぼ5分ぐらい、ゲージもほぼ5分。さあ消費があるので、おっとここはガードして、何を、いやーきっちりダッシュ強パンチから音がめ。勝ったのは神門神郎さんで、決勝がボムさん対神門神郎さんかな。ねえ君らね、久しぶりに来たんじゃなかなか。これはいややっぱ強いねこれ。っていうかボムさん今日ティアとしか戦ってないんじゃない。あーキャン対戦した記憶がないからわからない。大丈夫大丈夫、圧倒的なキャラパワーで勝てばなんとかなる。さあ始まりました決勝戦。ここまで何体のティアを葬ってきたんだボムさんと、やり込みは裏切らない神門神郎さん。最近はちょいボンゲのおネットらしいです。さあ置き攻め拒否って、あれ気がついたらティアの体力が半分以下になってるし、これはクライキャンセルかな今のは。消費をパナしてって、お受け身を取って中南は通るが、そこからキャンセルはない。ああ出したけど、ここは安定の投げですね。先ほど何度かね皆さんやってますけど、裏に技が出ちゃってるっていうのがあったんで、ここはきっちりと投げで安定した反撃で倒していくと。この辺はさすがですね。さあ九州でワールドヒーローズパーフェクト大会を制してきた男ボムがだいぶ乗ってるが、こっちだって全国の経験はあるんだと神門神郎さんが、お置き攻めを完全に読んだが、そうですねちょっとこれはミスってしまったか。ただがまだ体力は十分リードしてるぞ。さあうまい感じに牽制にダッシュの強パンを。さあそうですね、ちょっと隣に今だいぶチキンさんが応援をしてますね神門神郎さんの。さあボムさんの方もそうですね、だいぶ皆さんの応援を一心に受けてるんですが、久しぶりに来た神門神郎さんをちょっとね応援する気持ちの方がね皆さん多いかなと。ていうか暮らし合いですね大丈夫かな、ちょっと待って、微分さん本名はやめて、危ないから。さすがにねそれはちょっと、あーっとそこに心を乱されたか。勝ったのはボム、優勝はボムマハールです、おめでとうございます。なんだこれなんだろこれありがとうございます。カメラ切り替えるのかな、じゃあ切り替える。はい、優勝したボムさんでーす。なんかだいぶ正気がないけど大丈夫？疲れました。疲れた。今日福岡から、そうですね、福岡から帰ってきて、そのまま、そのままですね、そのまま来たの。さすがにそれは疲れるよね。なんで勝ったのか全然わかんないですね。今日全部ティア、ティアショー、ティアティアティアでしたね。勝てないだろうと思ったんですけど、なんでか。いやまあね、でもティアはね、ソマリアさんとかね、ケロキチさんとか、まあいろいろとね、対戦経験は多分豊富だったと思うんで、比較的。だって僕今日やったの、魔人を呼んでただけなんですよね。カタブーラーしてただけみたいなね。非常に大会向けの技ですね、あれ。なんか前ボムさんって俺の中ではショー使ってたイメージがあったんだけど、もう今そうですね、マハール圧倒的にショーが強いゲームだって思ってたんで、僕昔これチキンとちょっとやったことがあって、で少々で終わったんですよね、その時身内でやってた時は。結論は少々になっちゃった。そうなんです、だからちょっと使ってたんですけど、今はこいつ面白そうと思って。そうですね、結構ボムさん特殊なキャラ使うんでね、マハール。今日どうだった、戦い振り返ってみて、なんか面白い試合とか印象に残ってるとこ。あ、扉さんとマハフライ先生が面白かったですね。職人キャラ同士の対決、このね、まだ見ないキャラにも結構そう、ね、可能性が実はあるんじゃないかって思うんですけど、あの試合でちょっと扉さんと
やっちゃってたんで、ああなるほどなるほど、マハール戦ちょっと分かっちゃったかなみたいなところがあったんですけど、それをしっかりボンボン、どこが痛いかを分かって、そうですね、さすがですね、そういうところはね、ぐらいですか。いやまあなんか久しぶりに多分勝ったと思うね、なんか宣伝とかあるですね、なんかこの間勝たなかったでした、勝ったか、なんか、まあ、いい、何にもないですって止まっちゃったやつかなったね。そうですね、まあせっかくね久しぶりに来たから、ね、あ、ニンマス、そうだこの間もニンマスって言ったんですけど、ニンマスがあります、来てください、あ、その次の日ワーパーです、来てくださいで、その次の日 3TV です、来てくださいですかね。すいませんね、こんな感じで、いやいや、まあ、ちょっと使っちゃって、じゃあまあ最後にね、優勝したボムさんにまた大きな拍手をお願いします、おめでとうございます、どうも。あ、準優勝の人はちょっと KOF14 に不適されていっちゃってますね。そうですね。ちょっと彼触れないでいただいてください。いろいろあるんで。いや、そんなこんなで、ストリートファイターカニバル第何戦、12戦ブレイカーズリベンジ大会以上終了、ありがとうございました。よかったらの試合遊んでてくださいね。そうですね、せっかくマハフライ先生来てるんで、なんか宣伝とかあれば、じゃあ。宣伝と言いますか、あ、マイクが。これね、まだ確定のことじゃないんですけれど、11月12日に、レトロゲーム系 の、 あの同時イベント、ゲームレジェンドってあり、味方さんも参加してると思うんですけれど、あれに申し込んで、申し込んでることもある。今回も申し込んでない。最近はやってない。ああなるほど。今回、参加しまして、まだね、当落がね、自分確認できてないんで、不確定なんですけれど、取れてたら、こちらですね、ドリームキャスト版ブレイカーズのエクストラモードを、まあ、広めるための、まあ、私有台を設置しようと考えております。これを、まあ、もし受かってれば、遊べるよという、まあ、そんな感じのをやりたいと思います。11月12日ですね。あとはもう一つ、これもまた、不確定事項なんですけれど、実はあの来年行われるレボジャパンのサイドトーナメントに申し込みました。申し込みました。もちろんブレイカーズのエクストラモードです。リベンジじゃないです、リベンジやりたい人は、他に申し込んでください。そんな感じのをやっております。今はブレイカーズエクストラモード推しです。はい、そんなわけでブレイカーズリベンジね、今後もちょっとマハフライ先生がいろいろ布教活動してるみたいなんで、まあ、興味持った方はよかったらぜひ参加してみてあげてください。そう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 、はい、ボムさん、え、あれ、ボムさん、ボムさん、なんか届いてるらしいよ、フランス勢から。ああ、はいはい、なんかこの間 DMS さんがフランスになんかストツーやりに行って、その時になんかもらったらしいんで、ちょっと広げていいのそれ今。俺なんか見てないんだけど、僕もなんか知らないんですけど、ゲームスピリット、これはそのイベント名かなんかの、これちょっと海外の情勢をさせる、衛星の名前、海外の、ありがとうございます。イシモンさんがくれたって TMF さんに聞いたんですけど、 あ、はい、まあ、ありがとうございます。ちょっとせっかくなんで開いて、見てくれてるかわからないですけど、そうですね、ちょっとこのプレゼントくださった方ありがとうございます。何のポスターなのこれ。これすごい、そう、ちょっと見たんだけどすごいよね。カルロフがボコボコにされてるポスターじゃないのこれ。すごい、これすごいですよね。これは何なの、なんかのイベントの時のやつかな、多分。そう、なんか大会の時のやつみたいですよ。嬉しい、めっちゃ嬉しい、ありがとうございます。ちょっと本当に、はい、大事にします。はい、ありがとうございました。いつか行きたいですね、フランス。はい、というわけでした。はい、ありがとうございます。はい、TMA さんもありがとうございます。はい、シモンさん、ありがとう。じゃあ、というわけで、はい、次、あさって。
当たって当たっては、ニンジャマスターズ。ニンジャマスターズ、ニンジャマスターズか。明日はちょっとお休みで、明後日水曜日11月1日が忍者マスターズ、次の11月2日がワールドヒーローズパーフェクト。大丈夫かこのラインナップね。金曜日は祝日なんで、まあ、カーニバルとは別枠の 3TV 初中級者大会となっております。で、あとあれですね、この間も告知されてたんですけど、本当は4日の土曜日に新宿ジャッキーさんの100人組手があったんですが、こちらの方がちょっと諸事情によって中止ということなんで、まあ、楽しみにしていた方はごめんなさいということで、まあ、まだまだちょっと来月のイベントとかは出てないですが、まあ、今月来月はストリートファイターカーニバルで大会目白押しなので、まあ、このゲームだったら、まあ、シンゴとかボコしてやろうとかね、ボムのやつを分からせてやろうみたいな人が、まあ、いればぜひ来てくれればと思います。僕が優しくフォールしてあげます。まあ、そんなこんなで皆さん参加お待ちしております。今日はありがとうございました。